ちょっと先に帰るけど、一人で頑張れる？って何よ。明日までです。これお願いします。なんだその上から目線は。我々のチームのノルマなんです。はいはい、わかりました。手伝いますよ。何卒よろしくお願い申し上げます。これじゃ喧嘩売ってるようにしか見えませんね。仲のいい先輩だとしても親しき仲にも礼儀あり。私神田京子がカツを入れてやりましょう。こら新人、お願いすりゃいいってもんじゃねえんだよ。明日までです。これお願いします。まず何の前置きもなく突然頼むというのが問題ね。例えば忙しいところ申し訳ないですがなんて心を込めてお願いするだけでだいぶ印象が違います。またこれをお願いできますかなど婉曲的な表現を使うだけで相手への配慮が伝わるんです。ではこんな時はどうでしょう。では第1号議案を整理させていただきますと、まず A 案の場合は。もうそれいいよ、 A 案は却下。次に進もう。はい。では第2号議案を。それも省略。時間ないから後ろの方からどんどん決めていこう。しかし課長、何か問題あるか。いえ何もありません。課長さん、進行役を無視して完全に仕切ってましたね。このような発言は決定権のある会の進行役以外の人が言うと失礼にあたります。複数の人と仕事をする場合、その仕事の方針や方向などを決めるのは一体誰なのかということが言葉を選ぶ大切な要素になります。しかし逆に、たとえ課長が進行役をして決定権がある場合でも、相手の意思を尊重する姿勢を表すことも大切です。この仕事をしていただきます。この仕事をしていただけますか。2つを比べると違いが分かりますよね。相手に判断を委ねる2番目の方が柔らかい表現になります。先生、質問です。はい、どうしました。何々させていただくっていう敬語の形は使わない方がいいって言われたんですが、本当ですか。その言い方は確かに要注意ですよね。適切かどうかの判断には個人差もあるんですが、注意すべきポイントはこちらの2つの条件を満たしているかということ。1つは相手側または第三者の許可を受けて行う場合、2つ目はそのことで恩恵を受けるという事実や気持ちのある場合、こういう場合なら大丈夫。では具体的に見ていきましょう。コピーを取らせていただけますか。これは条件1の許可と条件2の恩恵の両方を満たしているので適切です。それでは今から研究発表をさせていただきます。これは条件1の許可を満たしていないのでまどろっこしいです。簡潔に発表いたしますの方がいいですね。私は新郎と3年間同じクラスで勉強させていただいたものです。これは許可と恩恵、そのどちらの条件も満たしていないので不適切です。祝辞など丁寧にしようとすればするほど回りくどくなるので注意しましょう。いかがでしたか。依頼の仕方も様々でしたよね。それではここで一句。忘れるな敬語なくして依頼なし、忘れるな敬語なくして依頼なし。では